どうも、くまです。ということでね、アップデートが終わったらなんとね、ノーゲーム、ノーライフゼロ、コラボイベント前夜祭というのが来てますね。コラボが来るのか。しかもノーゲームノーライフって私アニメは見たことあるんですよね、確か。でもこんなキャラは知らんな。あれなんかさ、あれだよね、兄弟が社長なんか、また異世界に行くような物語だったと思うんだけど、私わからない。さあ、じゃあやってみましょうか。コラボ前夜祭のイベントになります。カウントダウンクエストと前夜祭クエストと。じゃあまずはカウントダウンクエスト行ってみましょうか。1日1回限定。なるほど、行ってみましょう。さーて、今日も世界を平和にするよ。いや、これでカンパニーあれですね、コラボ2回目ですね。なるほどな。結構前回は一応コラボキャラ全コンプできたんで、今回も全コンプを目指したいんですが、果たして全コンプいけるのかどうか、ちょっとわかんないっすね。じゃあ初級行ってみましょう。まあちょっと、あれかな、コラボが17日からだから、17日にめがけてポストとか貯めた方がいいのかもしれない。これはあなたのなすべきこと、歩むべき道。いや、まさかコラボが来るとは思ってなかった、マジで。しかもノーゲームノーライフという、まあ、見たことあるコラボだと結構嬉しいっすね。こちらの方が少しだけ上手だったみたいですね。ちょっと今一度見直そうかな。でもあのアニメね、結構面白かったんですよ、個人的には。私の確か2期とかないよね。なんか最後なんか、なんだったっけ、ドワーフみたいなのと戦って終わった気がするんだけど。歩むべき道。違ったっけ。もう一度自分に問いかけてみてください。この限定ハンマー系、まあハンマーは落ちるということが分かったんで、まあハンマーだけでも回る価値はあるんですけど。ああ、やっぱそうっすね。30日までということで、まあ17日に向けて、このポスト、集めとかなきゃいけないな。このコラボクエ回って。いや、ポスト皆さん集めましょう。絶対に17日までは使っちゃダメ。17日以降にポストは使う。その意識でやっていきましょう。最悪毎日金ポスト吐き出してもいいかな。銀ポストだったら別にね、毎日使う意味ないからな。金ポスト毎日吐き出せる分の金ポストを確保するか。闇に焼かれその血を捧げよ。あ、そういえば今日のクエスト用のちょっと社長スキルを使っていく。なるほどな。これはためよう。まあハンマー足りない方は、まあ、今回のイベントあれだけでハンマー溜まりやすいと思いますし、あとはやっぱ皆さん17日に向けて何度も言いますが、ポスト、特に金ポス、これを貯めましょう。こちらの方金ポスがないと話にならん。少しだけ上手だったみたいですね。あなたのなすべきこと。さーて、頑張りますか。じゃあもう一度自分に問いかけてみてください。なるほどな。おかえりなさい社長様。カンパニもこうやってコラボしていくんだな。こういう時はキスで。しかも今回確かね、一瞬出てきたんですけど、星3じゃない、星5が2体、斧と弓だったはずなんで、まあどっちもゲットしましょう。前回のコラボはまあまあという、ね、あなたのなすべきこと、まあまあだったので、今回は斧弓なので、もう一度自分に問いかけてみてください。ゲットしたいな。まあ星4のやつはいらないんだけどな。とりあえず星5の2人、これをゲットできるかどうか、本当にこれが分かれ道ですね。まあ通常の星5に比べて、あのコラボキャラっていうのは、まあ通常の星5に比べれば手に入れやすい部類には入ってくるので、もう本当この機会に星5手に入れましょう皆さん。歩むべき道。いやー、マジ頑張ろう、超頑張ろう。いや、ちょっとポスト出てほしいんだが。おかえりなさい
社長様。あとあれですね、妖精の封筒とかも17日まで開けずに皆さん貯めて、まあ、このコラボに備えましょう。それではご視聴社長様ありがとうございました。よろしければ高評価チャンネル登録よろしくお願いします。あと7日後か17日に始まりますので、皆さん貯めていきましょう。またね。